ーズ様、お供させていただきます。お前のその逃走の指揮頼りにしているぞ。戦闘の天才ぶり見せてもらったぞ。もったいなきお言葉、カーズ様。行くぞアムー、手本を見せてやる。はカーズ様。こうやるのだ。お見事です、カーズ様。エシリシ様、お手向かいしますぞ。遠慮はいらぬぞワム。失礼を、エシリシ様。戦闘の天才、相手にとって不足なし。久しぶりに楽しませてもらうぞ。エシリシ様、ご随意に。エシリシ様、無礼を働きました。何なりと罰をお与えください。エシリシ様、ここはこのワムーにお任せを。よいワムーン、この俺も戦いたくなってのよ。風のワムーン、見事な戦いだった。さすがと言っておこう。いえ、まだまだでございます、エシリシ様。頼りにしているぞワムーン。お任せください、エシリシ様。風のモード、いよいよ磨きがかかってきたな。エシリシ様の熱のモードには及びませぬ。貴様が柱の男とかいうやつか。吸血鬼か。このワムーに歯向かうとは。覚悟してもらうぞ。主人に対して無礼を働けば罰を受ける。覚えておけ。氷漬けにしてくれる。このディオの気化冷凍法でな。触れるだけで凍るか。面白い。このワムーが相手になろう。どうした、氷漬けにするのではなかったのか。カーズ様、お手向かいしますぞ。行くぞワムー。主人に対する無礼を働きました。何なりと罰をお与えください。戦闘の天才ぶり見せてもらうぞ。カーズ様、ご随意に。失礼を、カーズ様。貴様、見ない間に随分年を取ったようだな。まさかお前ともう一度戦うことになるとはの。人間の寿命のなんと短いことか。さらばだジョジョ。ワムーン、なぜお前が生きておるのだ。ジョジョ、このワムーンと今一度戦ってもらうぞ。感謝するぞ、お前のような戦士と三度も戦えたことに。エシリシ様が残してくださった石石、必ず手に入れる。お前がワムーンか。早い。我がドイツ軍が石石を手に入れたことを知り、奪いに来るとは。石石を渡してもらうぞ。お前をどのぐらいの肉片まで細切れにすれば生命活動を不能にできるかも計算されておる。そんな体になってまで戦うか。気に入ったぞ人間。お前のその戦う姿に敬意を表す。俺は波紋なんて使えねえが、こうなったらやってやるぜ。やめておけ、消えろ。修羅場はくぐってきているようだな。思った以上には楽しめたぞ。あの腕の筋肉のパワーある緊張、やつは未知の能力を隠し持っている。このワムーは風を操るモードを持つ。勝てるはずもなかろう人間よ。何じゃこいつは。吸血鬼以上の力を感じるぞ。まだ生き残っておったか、波紋の一族が。
大勢いると思ったが、他に波紋の仲間はいないようだな。貴様らの弱点は喉か肺だ。呼吸できなくさせれば波紋は使えんということも知っている。こやつ、波紋の弱点を知っている。一体何者だ。今度会う時はもっと強くなってからこのワムーに向かってこい。生き残っておったか、波紋の一族が。ジョジョ、お前は引っ込んだろ。俺が肩をつける。シーザー小僧、今度会う時はもっと強くなってからこのワムーに向かってこい。シーザー、気が変わったぜ。俺も一緒に柱の男どもを倒す。お前の助けなどいらん。これはツェペリ一族の戦いだ。カーズ様、お下がりください。ここは私が。私とてエシディシを倒された遺恨は同じ。共に行くぞワム。エシディシ様の無念とはまた別だ。この戦い、永遠に記憶の片隅に留めておくであろう。波紋の戦士たちよ。ワムーよ、今は感傷に浸る時ではない。我々の使命は石石を手に入れること。そろそろ見せてやるぜ。考えに考えた俺だけの出来たてホヤホヤの必殺技をな。何？面白くなってきた。お前のその武器と度胸とアイデアに敬意を表そう。女と戦うのはこの漫画是非もなし。私のマフラーはその程度の風になびかない。女にして冷静なる判断力、洞察力、超一級の波紋戦士。これでスッキリするわ。生き残るのが柱の闇の一族か、私たち人間か。女とは思わん。波紋戦士として叩き潰す。満足だ。久しく満足なる戦いだった。波紋の戦士よ、この僕が相手になってやる。おお、相当に修行を積んだ波紋使いと見た。思った通りよ。貴様はこのワムーに殺される資格がある。行くぞ。このジョナサン・ジョースターがお前を倒す。来い、若き波紋の戦士よ。せいぜい強くなり、俺の神綱嵐を破ってみろ。ここよ、ここ、ここにちゃんと俺がいるのを見落とさないでほしいのよ。やめろ、人間の寿命はどうせ短い。死に急ぐ必要もなかろう。不敵な眼差しを持ち、生意気なセリフを吐くタフな男よ。ちっぽけな根性が実にタフだ。真の戦士と認めよう。このワム、全身全霊をもってお前を仕留める。かかってきなさい、ワムー。このワムーにとって強者だけが真理、勝者だけが正義であり友情。こいつは今何か見えたようだったが、錯覚か。貴様はシャボン玉を使うシーザーとか言ったな。シャボン玉のように華麗で儚き男よ。俺の精神テンションは今貧民時代に戻っている。父が貴様らの罠に殺されたあの当時にだ。いいだろう、まずこのワムーに殺される資格はある。俺にとって強い戦士こそ真理、勇者こそ友であり尊敬する者。俺はお前のことを永遠に記憶の片隅に留めておくであろう、シーザー。